こんにちは、川崎市長の福田紀彦です。12月24日、今日はクリスマスイブで、本来であれば楽しい話題をお伝えしたいところですけども、今日はですね、川崎市内の感染状況、非常に高止まりの状況が続いています。久しぶりのこの川崎コロナ情報でありますけども、この2ヶ月間の間にもですね、非常に感染拡大が続いて今高止まっている。で、病院の状況もですね、入院患者さんの数というのも非常に高止まって、なかなか下がらないという状況が続いています。そこでこれまでこの川崎コロナ情報で、川崎市立の3病院のことについてお伝えするということをしてまして、今まで南部の川崎病院、それから中部の伊田病院をお伝えしてきました。で、今日はですね、北部の地域医療支援病院であります、市立多摩病院をの現状をお伝えしたいと思います。この多摩病院ですけども、川崎市立病院なんですが、非常に珍しいケースでして、指定管理者制度というものを採用していまして、実際の運営はですね、聖マリアンナ医科大学病院にお願いしているという、非常に特殊な病院になっています。もうこの感染の拡大で、非常に医療現場は大変なことになっています。そこで必死に頑張る今の多摩病院の現状について皆さんにご覧いただきたいと思います。それではご覧ください。川崎市立多摩病院は平成18年に川崎市の3つ目の病院として、市立病院として設立された。全国で初めて市立医科大学が指定管理者という形で管理をさせていただいて、大学というメリットを市立病院の中に取り入れて運営をし始めたというのが川崎市立多摩病院の特徴だと思っています。皆さんに多大なご心配ご迷惑をおかけしたことを改めて、お詫びをしたいと思います。おそらくなんですが、インデックスケースということの発端は、2名の医療者だというふうに考えています。発熱をして、で、熱が下がったということで、2、3日仕事を休んで、解熱後24時間経ってから復職をした職員が、2名いました。で、その職員がその後普通に就労していて、4日目ぐらいでまた熱が出たということで、コロナウイルスの検査をしたところ陽性になったと。で、その医療者が勤務をしている病棟にいる患者さんすべてのコロナウイルスの検査をその日の夜に行うと、7人の患者さんが陽性であることが分かったということで、病院全体をクローズにして、外来診療だけは継続、救急診療、入院診療はすべて中止という形にして、完全に病院を管理下に置いたというのが10月30日です。で、最終的に、2週間強の時点で収束したと判断をして、通常診療に戻ったと。で、最終的に確認をされた医療者からの感染者は18名、そして患者さんおよび患者さんのご家族が21名という形になっています。院内でクラスターを作った時っていうのは、やはり急な対応でいろいろ私たちも気がつかないところも多くあり、看護師たちのストレスとか、身体的なものっていうのは本当に計り知れなかったなっていうふうに思ってます。やっぱり怖い思いをすごいして、自分も感染してるかもしれないとか、PPE をちゃんと着脱したとしてもやっぱり抜けがあるんじゃないかとか、どっかドアノブにあるんじゃないかとか、もう一つ一ついつも慎重なのにより慎重になるぐらいやっぱり怖いかったことにはなるので、やっぱりどんなに予防線を張ってても潜伏期間っていうのがある以上、入院時大丈夫でもその後一般病棟から出るってことも、で拡大するってことはどの病院でもありえるんではないかっていう中で、より身を引き締めていかなきゃいけないなって思った今回のクラスターです。今現状としては、当院では
一番の問題が看護師の数が足りてなくて、で医師の数もギリギリではあるんですけども、患者さんの制限なく大人数見ることができない状況、ケアの面も含めてですね。でその中でどうしても受け入れられない患者さんも出てきているような、かなり患者さんの数は増えてきている状況。救急外来の敷地の中に発熱者フローっていう、外来ブースの方を立ち上げて2月からやってますけど、そこで、発熱上気道症状を有する患者の、外来をやってます。でそこで検査の、抗原検査とか、微細の検査等々 CT 等々をやり、入院が必要な患者さんには入院の方をしてもらうっていうようなところでやってます。今患者さんの方がかなり陽性率も上がってきていて、1日多い時で3人くらいその外来をやっているともう陽性になってっていうようなところも見られています。現在に聞くともう徐々に介護度が上がってきている方々が多くって、で今はやっぱり認知症の人たちも多いで、まあ、クラスターが起こるのがやっぱり介護施設だったり、どこかのデイケアだったりとかっていう風になるので、どうしても高齢の方が多くなっていて、自分ではやはりなかなか身の回りのことができないという方々が多くなっているので、中に入る時間も以前よりはかなりその多くなっています。その感染者の方が増えて、それと同時に入院患者さんも増えてきて、入院対応に忙しいっていうことで、それも苦しくなるような N95 っていうマスクをつけた上 で防護服を着た上でっていう、身軽な状態ではない状態で入院対応を1時間とか2時間とかするっていうことがかなりきついかと思っております。今防護服脱いで出てきたってことは、はい、そうです。中の勤務ってどうですか？防護服着ての勤務ってのは結構つらいですね。どのように苦しい苦しいなっていうことがあります。何時間も結構入ってることが多いので、この時は結構苦しい、もうサウナにいる感じ。救急の看護師さんたちは大変使命感を強く持っているんですが、なので私がとやかく言わなくてもやらなきゃいけないっていうことは強く理解してくれてる人が圧倒的に多いと思います。東日本大震災の時にちょうど看護師を休職していた時期だったんですね。半年ぐらい、まさにみんなが後方支援とか DMAT で行かれてるような時に看護師を休職していたので、こんな時に看護師の職を生かせないのって申し訳ないなっていう自分の中で思いはあった。で今回このコロナがあった時に自分が時休職だった時を思い出して、そうだったら自分もやっぱり看護師として働けるのになって思ったのかなとか思う時があって、そんな中で今働けてるってことは自分の中では時何もできなかった思いっていうのができてるっていうモチベーションには一つなっているかなっていうのは個人的には思っています。正直今は本当に不安しかなくて、よかったと思えたことがあまりないかなっていうのが本当、この先ちょっと明るいことっていうのはあんまり私たちの医療者では今全く考えられてないっていうのが、みんなそう思ってるかなっていうふうに思ってます。結構長丁場になってきたと終わりが見えないっていう、終わりが見えればそこまで頑張れるっていう現状もあるんですけども、そこがいつ終わるのかわからない中、日常の他の通常業務も並行してやりながらコロナの患者さんの対応をするっていうのは結構しんどいっていうのは、僕だけじゃなく、医師だけじゃなく看護師も含めて感じているところではありますね。その気が緩んでる人っていうのは重症化をしないのかもしれませんけれども、する可能性があるっていうことを考えて、できることを範囲での
感染対策をした上での行動をしっかりしてもらえたらなっていう自分の中では思いがあります。街にちょっと人が結構あれいるなっていう感覚の時はあります、うん、週末土日とかそれを見て、もしそれで感染して軽症で済めばいいけどそれで重症化したら入院になっちゃうからまた入院患者さんも増えちゃうじゃないかっていう気持ちにはやっぱなりますね。まあ、通勤に関してはまあやっぱり人はかなり増えてはいますし街でもやっぱ人は増えている。しっかりと気にしてもらって今一度見直す生活を見直したりとか、まあ、我慢しなきゃいけないとかしっかり我慢するっていうところを心がけてほしいなとは思います。患者さんの中では2時間も待たせたのにかかわらずこちらが謝罪したことに対してむしろ先生がこんなにまあリスクを負って危険を冒して見てくれているっていうことに対して感謝をしてくれる、やっていて、まあ、報われたという気持ちには少しなりましたね。ぜひ市民の皆さんへのお願いですが感染は必ずいつか収束をします。でそれまで皆さんを守っている医療が崩壊しないように私たちはしていかなきゃいけないと思っています。いろいろな ご不自由があるかもしれないですしいろんな事業をしっかりと守っていかなきゃいけないという経済的な側面もあるとは思いますが皆さんの命を守るのはやっぱり医療であり医療が崩壊したら本当に社会資源回らなくなってしまうのでぜひその辺はしっかりとご理解いただいて私たち川崎市立多摩病院はしっかり皆さんを守るためにこれからもコロナに対して対峙をしていきたいと思っていますので皆さんのご協力をよろしくお願いしたいと思います。ご覧いただきありがとうございました。ご覧になっていただいてお分かりの通りですね、本当に大変な中医療従事者の皆さん必死になって日々奮闘していただいております。この医療従事者の方はじめですね、介護福祉の現場にいらっしゃる皆さんあるいはエッセンシャルワーカーと言われている仕事をされている皆さんそうした全ての皆さんにですね心から感謝を申し上げたいと思います。本当にありがとうございます。この現状はですね多摩病院だけではありません。市内の病院市立病院もそうですけども市内の病院がですねコロナを受け入れている病院は本当たくさんあってそして同じような切迫感を皆さん不安の中で戦っています。でこの時期冬場はですね心疾患でありますとか脳疾患ですとか、まあ、こういった命に関わるような重篤な病気というふうなので病院に搬送しなければならないというケースが増えてきます。そうすることによって、まあ、コロナとあるいは救急というものを並立させていかなくちゃいけないということですから、まあ、現場は非常に大変なことになっています。ぜひこうした現状に皆さんのご理解をいただいてまずは自らがかからない努力そして移さない取り組みこういったことをしっかりやっていただいてですねそして年末年始をしっかりと乗り切りたいというふうに思っています。ぜひ皆さんのご協力を引き続きよろしくお願いいたします。